これは険しいな。この幅。だって手の幅これだよ。おはようございます。こうです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日は朝から登山をしようと茨城県にやってきました。朝焼けのね、筑波山すごい綺麗ですね。めちゃくちゃ綺麗です。だいぶ外寒くて今気温6度、朝5時40分ですかね。今日はこれから加賀山の方へ向かおうかなと思ってるんで、ちょっとね行ってみたいと思います。寒いね。はい、朝焼けの筑波山の綺麗な景色を見てまず出発したいなと思います。その前にちょっと休憩だね。はい、というわけでまずはこの綺麗な朝焼けの筑波山、皆さんに見せたいなと思って撮影してみました。寒い。はい、というわけで道の駅を後にして筑波山方面へまず向かっていきましょう。朝日がだいぶ昇ってきてかなり綺麗ですよね。実際の景色は動画で見るよりもかなり綺麗でした。目の前に広がる筑波山がいいですよね。セイコーマートさんっていう初めて来るコンビニにやってきました。朝飯をねここで調達したいと思います。それでは店内行ってみましょう。店内にはお惣菜やお弁当がかなりいっぱいね売っていましたね。このお弁当も278円とかめちゃくちゃ安いんですよね。焼きうどんやパスタは118円かな。お惣菜もかなりの種類がありましたね。これも118円ですね。おにぎりもあって悩みますが、今回はパスタにしました。1人前118円のチキンたっぷりペペロンチーノですね。食後にはヨーグルトも食べていざ出発です。はい、というわけで加賀山に到着しました。これからお参りをしてね、祈願をして登山の方行ってみたいと思います。マイクして登頂祈願。はい、というわけで登頂祈願してきました。そしてもうここ1合目ですね。はい、というわけで2合目に到着しました。鳥居がありますね。2合目到着。はい、というわけで2合目からまた山登りね、登山道へと進んでいきたいと思います。まだ今のところはねそこまで険しくないので順調に行けるかなって感じですね。ここは試験場であり、結構ね昔からそういった形で使われてるみたいなので、途中険しさがね予想されますので気をつけていきたいと思います。これはこれでまたすごい山だね。うわ、蜘蛛の巣。左右が完全遮られて、でも左から川の流れの音してるから
うわ、階段きつそうだなこれ。これで開けるかな。なんかいますね。なんだろう。天狗かな。ちょっと車あって奥行けないけど、とりあえず登っていきましょう。はい、というわけで滝とね川があるんだけど、ペットボトルがあるんだよな。なんかこの山結構ねゴミ捨てられててかわいそう。こんな感じの川が流れてますね。なんかちょいちょいゴミ捨てられてんだよな。不法投棄なのか。なんかねお弁当のパックとかね、缶とかペットボトルとか、さっきタイヤも捨ててあったな。ほらまた缶がある。ねえ、山来たらゴミは持ち帰りましょうだね本当に。ほら、はい、というわけで3合目を過ぎましたのでね、4合目目指していきたいと思います。ここが採石場ですね。岩石採石種なんちゃらって書いてある標識が、角度がきつくて、いや低山のはずなのにこれはきつい。こんなとこに桜カラーのベンチがある。さて5合目行きましょう。ここからは本格的な登山がまた再開です。よし、はあ、やっと山って感じになってきたね。よいしょ。結構全体的に角度がきついから足に来るね。ただ登ってきてもね、見晴らしがねそこまで開けないから、それがちょっと残念だよね。でっかい岩。危ね。なんか登山道っていうよりは獣道を本当上がってきてるみたいで、ちょっと迷いやすいかもしれないですね。分かりにくい。ピンクリボンも少ないしね、目印がちょっと少ないですね。まあなんとなくは分かるんだけど、でこっち谷底ですからね、気をつけて行ってきます。透明度が高いけど、あー冷て、気持ちいい。7合目過ぎて階段みたいなのが出てきたけど、角度がねきついんだよな。これ動画だと多分わかんないよな。よいしょ。いやーきつい。ほんとこの山は結構きついですね。早朝まであと少し、行ってきます。カハザマ声が出ない。カハザマだと5分、やっと来た。その前にベンチで休憩。疲れた。あっちのベンチは倒れてる。なんだろうねこれ、車入ってこれんのかね。あ疲れた。山が開けてきた。もうすぐ登頂行けそうだね。いやきついきつい。おっと、あとちょっと頑張っていきましょう。ほら開けてきて明るくなってきた。いや
もうすぐだよ。っていうかこれだけ頑張って登ってきて舗装されてるとちょっとがっかり。これは井戸かな。ほこらだね。で、神社到着。すげえ立派だね。山の頂上にはあると思えないぐらい立派だ。すごいよ。山の山頂にある頂上部。よいしょ。ほら。よいしょ。失礼します。ああ、すごい。山の山頂にこんな立派な。うわ。天狗を祀ってあるね。神社の先、さらに上上がれて霊石がいっぱいありますね。よいしょ。急な角度で。よし、これで本当の山頂だね。さらなる上の奥宮かな。やってきました。ありがとうございます。残念ながら見晴らしで言うと下は目ではね確認できるんだけどカメラ上じゃ無理かな。ちょっと木がね生い茂ってるんでなかなか下まで見えないですけど、なかなかいいロケーションですね。また三峰の妙法度ヶ岳とは違った趣の山でした。もうちょっと上があるんで登っていきたいと思います。はい、というわけで先ほどのタバコ神社からまたさらに上がってくるとこんな感じの岩と岩に挟まれた道ですね。これを登っていくとまた社がある感じですね。これは険しいな。この幅だって手の幅これだよめっちゃ狭いんだけど、これを登っていきます。よいしょきつい。せーの。なんか文字書いてあるんだけど読めないかな。はい、というわけで登っていきたいと思います。よいしょ。はい、というわけで登頂が無事終わりましたんでね、これから下山していきたいと思います。それでは下っていきます。下り側は反対側のルートを通ってきましたが、こっちの方がいわゆる山道って感じで、こっちの方が全然動きやすいですね。ただ葉っぱが多くて今の時期滑るので、下りがこうちょっと急だったりすると危ないですね。だからちょっと重心を後ろにして滑らないようにね行った方がいいと思います。いや、めちゃくちゃ暑い。失敗したな。前回の
なんだっけ、妙法ヶ岳で厚着してきて懲りたのに、また今朝朝が寒いからって厚着してきたら超暑い。今はもう3時間ぐらい歩いてるかな、上りと下り含めてね。休憩は挟んでますけど、もう3時間は経ってる状況です。今下り5合目あたりですかね。気がある、またげるか、よいしょ、はい、またげました。じゃあね、さらに山を下ってって行きたいと思います。誰もいないですよ、前も後ろも。山頂で何組かあったぐらいですね。全然人がいない山ですね。筑波山とかだとね、結構人がいるんですけど、まあそこはロープウェイでも登れちゃうんでね、山頂にも結構人がいるんですが、ここは本当ロープウェイもないし、歩いて上がるしかないんで、誰もいないような、誰もいないってことないんだけど、人が少ないですね、やっぱり。あ、危ない。なので、お、危ない。いや、マジ滑るんだけど。はい、というわけでちょっと危険なので、とりあえず下山していきます。入り口にあったこの見晴らし台的なものから右へ行くと山道があって、今下ってみた来た道へとつながるみたいですね。なるほどなるほど。こちらには徒歩90分ってありますけど、結局2時間ぐらいかかったね。1時間半じゃちょっと厳しいと思いますね。あー、やっとアスファルトの道路に戻ってきた。あー、もう、はい、ありがとうございました。あ、綺麗、すごい綺麗だね、空が。はい、というわけで今回もサイアンドコーの最高の旅になりました。最初はねちょっとかなりしんどかったんですけれども、いやー、登ってみるとね、上に社もいろいろあって、山頂の方行くとすごい楽しかったですね。はい、というわけで今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。ぜひぜひね、この動画が良ければチャンネル登録の方もお願いいたします。他のお出かけ動画や登山動画、お参り動画なんかは、概要欄の方に再生リストの方を貼っておきますので、ぜひそちらからご覧ください。というわけでコウでした。次の動画でまたお会いいたしましょう。またねー。